おはようございます。昨日の夜と今日の朝で、いろいろ準備を全部やりました。まず飛行機ですね、取り直して、プラス17万5230円です。でホテルも全部取って9万弱ですね。準備は割と万全なんじゃないでしょうか。いざ空港へ。チェックインできました。もう嬉しい。フライト30分前。出れた。おお、間に合った。ラストボーディングだ。出れた。よかった。